校舎では神奈川県内にキャンパスを持つ大学と連携、大学ごとの専門性を生かしながら若い担い手と地域の方々との連携による新たな取り組みが今始まっています。神奈川県のほぼ中央に位置する相模原市の総武台団地は1960年代後半に開発されました。およそ 31.4 ヘクタールの敷地に分譲住宅が82棟、賃貸住宅が11棟ある大型団地では近年住民の高齢化が課題となっていました。2013年にクリニックや訪問介護などが入るサービス付き高齢者向け住宅コンチェラート総武台をオープン。これを皮切りに2015年から団地の商店街の方々とタッグを組むグリーンラウンジプロジェクトを開始。2019年には銀行跡地を活用した多世代交流拠点ユソーレ総武台をオープン。商店街の中心にある欅広場も整備し、かつての団地の活気を取り戻すため様々な取り組みを行っています。総武台団地の取り組みは様々なパートナーとの連携が特徴です。団地からおよそ 3.5 キロの距離にキャンパスがある相模女子大学、相模女子大学短期大学部もその一つ。大学が有する人間社会学などの専門知識を活用し、団地内にある商店街などとの地域連携や学生が実際に団地に居住することで地域コミュニティの活性化を目指し、2019年12月に連携協定を締結。団地内にある商店街や地域住民、居住者との連携で地域コミュニティを盛り上げています。地域のボランティアの方々と一緒に月1回開催されるひよこ子ども食堂、お弁当の調理を手伝う学生たちはコミュニケーションを取りながら準備を進めていきます。ここで活動しているのが団地活性サポーター。学生が校舎の賃貸住宅に住みながら自治会や地域活動にも協力することで地域コミュニティの活性化を目指しています。参加した学生からは自分たちあまりこう地域に何ができるかっていうことをこれまで考えてこなかった、まああまりこうできるとも思ってなかった、ただ地域に出ていろんな方たちと出会っていろいろ教えてもらうこともあったし、あと自分たちが何かやることで地域に役に立ててるっていうことも実感できたと。なので小さな機会でも何かあれば自分から率先して関わっていける、で自分自身の人生も地域のこともですね豊かにしていけるような風になっててもらいたいなっていうふうに思っています。子どもたちがなんか笑顔でみんなでお弁当を食べてるところがこう見られるっていうか、近くで食べてるのですごいなんか嬉しい気持ちになります。地域の人たちとこうつながりを持つことでたくさん顔をしてもらえると声をかけてもらえることが多くなって、私が参加した活動で仲良くなったお年寄り の、 そのおばあちゃんの方が週1回くらいご飯を作ってくれたりして、そういう面ではすごい美味しいご飯を作ってくれるので助かるなと思います。毎月行われている子ども食堂の活動は団地内だけでなく地域に住む様々な世代の人たちが集まり、商店街に活気をもたらしています。7月、総武台団地連合自治会が主催する恒例の夏祭りが開催されました。相模女子大学の団地活性サポーターは綿菓子ブースを出展。これは自治会からの要望で実現しました。校舎の職員と一緒に綿菓子作りの準備を始めます。去年あの団地の連合自治会の皆さんとあの夏祭りを開催させていただいたんですけども、その時に団地の連合自治会さんが綿菓子を作っていた、でそこにお呼ばれされていたという関係だったんですけれども、その頑張りを認めてもらえて、今日は、団地で活躍する大学生を中心にあの自治会の方々がぜひ一ブース設けてほしいというあのお声がかけられて、今日は一生懸命頑張ってます。
地域の方々と直に関わるってことを初めてっていうくらいの規模で体験して、コミュニケーションっていう面での自分の強みが増えたなって思います。一人暮らしするのに不安とかあったんで、団地の方々の温かさとかを直に感じることができたなって。総武台団地の夏祭りは団地の入居者だけでなく近隣からも多くの人が訪れる総武台団地最大のイベント。子どもたちのダンスや盆踊りが行われにぎわいを見せています。子ども食堂やお祭りなど、こうした活動により入居者や近隣の人たちと顔見知りになることで、地域の子どもたちやお年寄りの見守りや居場所づくりにも活気が出てきています。学生にとっても多世代との交流や地域課題の解決を担う団地活性サポーターの活動は貴重な体験や学びの場となっています。子ども相手になんかちゃんと接客するのって、なんかそれこそ小学校の時とか中学はバザーでなんかちょっと通過あったぐらいなんで、この団地サポーターをやって自分に利がなくてもお客さんの笑顔とかそういう、もうありがとうだけで嬉しくなれる自分がいたっていうことがちょっとすごくおおってなりましたし、あ、だったら私もそういう仕事とかつきたいって思いましたね。団地を核にした地域コミュニティの盛り上がり、校舎と相模女子大学、相模女子大学短期大学部の連携はどのような効果をもたらしているのでしょうか。あの学生さんですけれども、まあ、高校生上がったばかりで大学1年生で団地活性サポーターとして入居をしたわけですけれども、最初はやはり少し緊張して馴染むのがちょっと大変だったと思うんですけども、そこに我々も含めて伴走しながら一緒に共に活動させていただいている中で、だんだんとこう自立していって、今日の姿も非常にいい光景が生まれていると思うんですよね。でそれを団地の皆さんが感じてくれていて、買っていただいているというのが、今日の光景に至っていると思います。団地といって、その団地の住民の皆様だけが団地で活躍しているということではなくて、団地の住民の皆さんとともに地域とともにこう作り上げていくというのはこれからの団地のビジョンだと思うんですよね。いずれにしましても団地そのものだけではなかなか難しい局面も超少子高齢化の中で出てきていると思いますので、そういった意味からもその地域と一緒に、で地域に活動している方々と一緒に団地全体、地域全体を盛り上げていくということが必要になると思います。団地商店街の欅広場に集まる地域の方たちと学生の交流が生み出す新たなつながり、地域と団地活性サポーターのこれからの活躍に期待が寄せられています。